レクサンドロス大王のリーダーシップスタイル。イントロダクション。皆さんはアレクサンドロス大王をご存知でしょうか？彼は古代ギリシャのマケドニア王国の王で、その短い生涯で広大な地域を征服しました。彼の名前は、古代から現代まで世界中で語り継がれています。しかし、彼の成功の背後には、どんなリーダーシップスタイルがあったのでしょうか？今回は、ズンダモンと四国メタンが対話形式で、彼のリーダーシップスタイルについて掘り下げてみましょう。一つ目の視点、戦略的思考。アレクサンドロス大王ってすごく広い地域を征服したって聞いたけど、どうやってできたのだ？彼が征服した地域は広大ね。それは彼の戦略的思考力が大きく関係しているの。アレクサンドロス大王は敵の弱点を見つけ出して自分の強みを最大限に活用するための戦術を絶えず考え出していたの。彼の戦術は軍事学の教科書にも引用されているほどなのよ。彼はその独自の戦略によって数々の戦闘で勝利を収めて、彼の名声を世界中に広めたのよ。二つ目の視点、情熱的なリーダーシップ。戦略的ってなんだか頭がいいって感じがするのだ。でもそれだけなのだ。彼は情熱的なリーダーでもあって、自分の目標に向かって突き進む姿勢は多くの人々を鼓舞したの。彼は自分の目標を追い求める姿勢を持ち続けて、その姿勢が彼の人々に影響を与えたの。彼が率いる兵士たちは彼の情熱に魅了されて彼に従ったの。彼は自分の信念に従って行動して、その情熱が彼の兵士たちにも影響を与えたのよ。三つ目の視点、タイム探求心。でもただ突き進んでるだけじゃ人はついてかないのだ。その通りね。アレクサンドロス大王は新しい知識を求めて自身の理解を深めることに絶えず努力していたの。彼は新しい文化や知識に触れることを楽しんで、それによって彼自身が成長することを常に追求していたの。その探求心は彼のリーダーシップの一部になって、彼を追い求める人々を導いたの。彼は自分自身を絶えず高めることで自分の理解を深めて、より良いリーダーになるための知識を得たのよ。まとめ。アレクサンドロス大王のリーダーシップスタイルは、戦略的思考、情熱的なリーダーシップ、そしてタイム探求心という3つの視点から理解することができます。彼のようなリーダーがいたからこそ、広大な地域の征服が可能だったのかもしれませんね。リーダーシップについて考えるとき、アレクサンドロス大王のスタイルは参考になるかもしれません。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。